固定ですので見にくいですが、ぜひご覧ください。で、より精密なピッチを確認するために僕はスマートフォンを一回ピッチ確認します。OK。イットの刃を使うんですけど、じゃあこれです。これ他のところが同じようにされているとはわからないんですけど、うちはこのやり方です。本来であればここで1回で開けれるんですけど、ドリルマシンがそれに対応してないので、ちょっとここからドリルの刃で長さ、深さを調整します。ここからめんどくさいです。一回刃を緩めて、刃を押さえないとボールが出せないので、これで締めて。これで深すぎたらお蔵入りです。これで OK ですので、もう一回同じことを繰り返します。見えます？できない。 OK。
完璧。ガンガンブレる。正直なコースが当たってます。ね、こういう機械に挟んで。これ実際入るスムーズに入ります。専用のボンドです。これでこっちたらボンドがぐちゃぐちゃになっちゃうので、この時点でもう一回すぎます。で、こいつを合体させて、コンロでビーッとつけて入れます。これね、順番正しいかどうかわかんないですけど、もう僕ここで刺しちゃいます。芯をね、ここで入れちゃいます。これ、はい、入れて、で、回して、これで OK。はい。で、ここから5分待ちます。お待ちください。はい、じゃあ5分経ちましたので抜いてみます。回して抜きます。スムーズ、バッチリ。で、これで一応お客さんのこのインナーと合致させてみます。見てみます。ギリギリバッチリ。で、あとはフィンガーをドリルして終わります。これイット加工結構ね時間かかるんであれなんですけど、皆さんこれずっと同じサムのフィッティングで投げれるのでイット加工おすすめします。
自分が投げられているセンターで1頭、取り扱いあるところはぜひ試してみてください。よろしくお願いします。ありがとうございました。